それでは共演始めたいと思います。最後の共演開始。よいしょ。どうもありがとうございました。皆さん拍手で送ってください。ありがとうございました。これからかませを行った後に、山崩しを行いたいと思いますので、かませの人は、台座の前に並んでください。すみません、目がございませんの。